麻婆豆腐は飲み物、ヘビ屋のひろあきです。今日は驚くとボールのように丸々習性を持つボールパイソンというヘビが生きた餌と、解凍した餌のどっちが好きかなというのを検証してみたいと思います。こちらにお会いしますのは大人サイズのボールパイソン。ボールパイソンはですね、基本的にネズミだけ食べて生きるんですけど、現地アフリカでは当然生きたネズミを食べることが多いと思うんですが、日本ではね、なかなか生きたネズミを常にあげることができない人が多いと思うんです。なぜならば生きたネズミってそんなにたくさん売ってないから。なので、餌やがラッと繁殖して冷凍して流通しやすいようにして、いろんなところで買えるようになって、それを購入して解凍してあげることが一般的なんじゃないかなと思います。で、一般的にはボールパイソンは冷凍して解凍したネズミより生きたネズミの方が好きと言われているんです。やっぱ匂いとかなんかこういろいろ違うんでしょうね。なので生きたネズミを好んでこの子も食べるんじゃないかなと思うんだけど、生きたネズミに慣れちゃうと冷凍のネズミを食べにくくなっちゃうんですね。なのでうちはネズミ屋もやってるので、生きたネズミをあげることができるんですけど、基本的に全部一回流通されているのと同じように冷凍して解凍してあげています。そうすることで冷凍ネズミに慣れて、ボールパイソンをお迎えしていただいた方のご自宅で餌をあげやすいようにしてるんですね。生きたネズミに慣れすぎないようにしてるんですが、じゃあ実際本当にそれどうなのっていうのをちょっと試してみたいと思います。やっぱ生きた方に寄っていってます。そもそも食事のモードじゃない。ちょっと選手を交代してみます。はい、今ちょっと何をしているかというと、噛まないようにしています。生きたネズミをあげるとこう最後に噛んだりするので逃げようとして、そうなるとボールパイソン傷ついちゃうので怪我しちゃうので、噛みそうだったからそれをサポートしています。カツラットと冷凍のラット、どっちの方が食いつきがいいかっていうのを検証してみましたけれども、やっぱりカツラットの方が好んで食べるということが分かりました。ショッキングな映像でもあったと思いますけれども、一つの教育コンテンツとして見ていただければ嬉しいなと思います。今日は驚くボールのように丸々習性を持つボールパイソンというヘビが、冷凍ラットとカツラット、どちらの方を好むかということを検証しました。当店の販売しているヘビをご覧になりたい方は概要欄にあるホームページまたはライブ配信での紹介動画をご覧ください。飼育やご購入についてご質問のある方は公式 LINE からお問い合わせをお持ちしています。国産の自家繁殖ラットの定期発送サービスも行っております。概要欄にあるラット専用公式 LINE からお申し込みください。ただいま期間限定で毎月12名の方に送料だけで10匹のラットがもらえるお試しサービスを行っております。ラット専用公式 LINE からお試しラット希望とご連絡ください。